ック以外多分ないですよね。関東に来る。関東は多分今年中に行きますよ、もう一回は。Come over here. まだ日にちは決まってないですけど。うわあ、間違った。どんな間違いだ。おお、すごい当たり方。シットスピンが長い。いい跳ね具合。うまい。カオスジャッジメントで下段をかわす。悲しみ。ジャンピングドラッグの発動しましたね。登録ありがとうございます。こんばんは、お疲れ様です。
わあ、スカパクが早い。ははうまい。あんなその下打つの警戒しないとですね。わあ、間違った。サブキャラ感も出してしまった。補正切りでサミクリがついたと思ったな。ミスが多い。お疲れ様です。こんばんは。あまり使ったらこれ強いんじゃないかなってちょっと思い始めたんで、あんまりタックル使う人いないですよね。どうなのかな。届かないんですか。うまい。いいジャブ。ふーさんは連絡はまだ来てないんで忙しいのかもしれないですね。
いい時代ですね、本当に。左を押しているということは、私とジュエル系が当たる。スカーフェリオとしたら引っかかるやつ。出す。急に今の浮くんですよね、15で。対戦手になったんですか。やるしかないですね。カウンターヒット。あ、真ん中対策あんまできてないんですよね。カオスジャッジメント行った時にとりあえず右に行くのが良さそうかなぐらいの。一応プラクティスとかで少しやりはしたんですけど、自分はやりたいんですけど、ヒザさんがやっぱ4ピンの対戦があんま好きじゃないのと、当たらないですよね、韓国の人が5本で検索してると。パワークラッシュ、パワークラマイナス何だったかな。コンボの安さね。
ちゃセクシーやんなですね。何やってるのドラグノフさん。あーレージャーツが出ない。しゃがみにバンかなんかなってた。視界劣化すぎて。あれ？こっちの面だったけどなんか。こんにちは。距離が足りてなかったな、多分。これ手癖で打っちゃってる。あーはー、ダメかな。ダメですよね。Woo!
横移動型で終わってそうでしたよね、ドライブの時。左だな、2択読んだ時だけ右横、全部右横しちゃってるもんな。流れを変えないとですね。これはすごい。自分のコンボミスもすごい。タイラントなスクリーンでございます。でも結構強いと思うんですけどね、自分的には。こんばんは。自分のランク、まあ、基本自分見直してますね。対策不足なとことか。釣られてしまう。足が下手だった。もうちょっと横移動。相手キャラによって、自分はギースとジンで
張りながらやっていくつもりですね。おっしゃったつもりだったんですけど、なかったですね。放送から見直しますね、タイムシフトで。ダッシュ JLK 強いですよね、ドラグノフの。プレステに録画する機能とかなかったですっけ？自分はしたことないんですけど、確かありますよね。そういうので見直すのがいいかもしれないですね。へーとかいうやつですよね。
いつありますよね、録画。アサルトの判定でそんなに下にないのかな。昨日もなんか鬼神拳に負けてたりしたんで。痛そう。それでもタイラントは立ち上がる。割れるかマイナー1だからシャカパン以外には勝つ。素晴らしい。バイオハザード。ですね、カチカチ言わしてましたね。バイオハザードときましたね。ちょっとしたネタ仕込みですね。なんだかあのはせよ。ヒンハーですね。ちょっと封印されてますね。鉄拳で忙しいんですよ。鉄拳で忙しいって意味もあれですけど、プロになったからにはさらに練習しないといけないですからね。アトムリはもうなんか著作権かなんかでできなくなりましたけど、アサルト打っちゃいました。またやると思いますよ。今日はまたどうでしょうね。連絡次第です。自分はやる気に満ち溢れています。
ますね。なんでそれが出た、あよかったよかった、両剣を打ったつもりが、暴発したけどなんか当たってるなんだ今日はラッキーな日なのか。やばいやばい、すごいぞ今日は。ミスった技が全て正解になるという奇跡。ジャンピングドラゴン、時には KO ラウンド2ファイト。男はちょっと辛いですかね。
スマ。よくない流れ。川倉で切り替えたいけど。くー。最初だろ。コーヒーバレちゃいました？頭冴えますよね、ブラックの人。なくなりましたよ。くわー、やっちゃった。パンパン。センチぐらいキャッパが長ければ、すごく大事。え、サバケンやった。マジか。検証しないって、今のフレーム的にもしかしたら無理なのかも。
歯医者さんに1回負けてリベンジはしましたけど、1回そこで落ちましたね。Come over here. Round one. Fight. Round three, fight. うまい。イチロー鈴木。Round one. Fight. あ、ずれないか。ゲームだな。出しない出しない。やばいやばい。Round 4. Fight.
やっちゃったー。あ、ジョーさんお疲れ様です。こんばんは。ミスってしまうな。ジフレ目は下段、ああ、すみません、その辺がちょっとわからないですね。あれ、下入れ回避できるんですね。あれと同じか。クマパンのやつと同じか。あ、1時間後行きますよ、ジョーさん。やりましょう。横強っ。メタルギアは ほぼないですね。すごい噛み合い。あは、ごめんなさい。あそこでレイジャーズ打たなくてよかったな。バイはでもなんかそこまで7とかキューブの1とかあれでしたけど、そこまで怖いってほどでもないって感じですかね。
割とパンピーでしたよね今。フルラウンドでやることじゃないですか、何も考えて。エネルバイス結構きついですよね、自分も見えないですもんね。うん、レイジャーズはだいたい8からのはずです。パパパパパンパン普通に出しとけばよかった。やっぱ パパパパパンパン。イリザは一番得意ですね、鉄拳で。
final round. Fight. ミスっちゃう。距離感がな。ミザーわからないと無理ですね。長崎は、できないんじゃないですかね。やっぱ青い色込んでいく。ここに強い。うわ、ちょっと今カオス来てたら死んでたな。危ない。
パーパーパンパン。早いなぁ、スカガク。いつもまともに抜けない。アンダーはあんま強くはないですね。弱すぎる強すぎるっていう。うまい、今のパワークラ。多分中の下ぐらいじゃないですか。普通に戦えるキャラですよ。なまろう。ビビリアサルト。
何をやっているんだコンボ。リッパーの方が置き攻めはしやすいですよね。扱いやすくはあると思いますよ、多分やってる感じ、まあ、触ってはないんであれですけど、結構使いやすいキャラなイメージはありますけどね。こんばんは、アニョハセヨ。ハーってやつ、ハーってやつがどれか。あ、エルボーは冗談ですね。見えなかった。うまいなぁ。被弾浮きますね。 3RK と 2LK も浮くのかな、どうなんでしょう。
気が減った。こんばんは。Round one. Fight. おお、見えない。いやー、安いな。飛べなかった、もう急ブレーキ打とうとしたけど、しゃがんでたら。
ファミ中の 3RK、 ドラグノフ、生ロー、生ローは結構あるんじゃないですかね。使ってないですけど、アパストが一番ないかなと思ったんですけど、裏目になっちゃいましたね。うわー、なんでそれが出る。これを抑えないとな。うまい。いい決断。いや、ずっと前からなかったですけど、あ、安い。
分あったと思います、タッグ2の頃。間違ってたらすいません。ありました、よかったです。このラギは軽量パンですね。今ずっとシーソーしてますね。多分あと1回自分が勝って音符さんに降格がつくぐらいですかね。
あ、了解です。注文そのくらいまでなんで全然大丈夫です。狙われている。なんか鉄拳って広角光ったらみんな強いですよね。逆に昇格は弱くなるんですけど。若干勝ち越しぐらいですね今多分。素晴らしい。オスカ狙ってる時に決めないといけない。魂の生ローが。
ジョブさん終わらないやつです、多分これ。あ、了解しました、申し訳ないです。出ない。Round one. Fight.
ございます。時にはと思ったけどダメだった。一回前にワンツーファイしてたんで当たると思ったらダメだったか。あ、ポールさんありがとうございます。当たると思ったんですよね。シャープナーはカオス食らいそうなとこだったんです。マジかーい。うまい。なかった今のコールド。絶対届かないと思ったもんな。
Round one. Fight. これはやめよう。KO。Round two. Fight.太郎さん、こんばんは。ではいらっしゃいませ。Round four. Fight.
Round one. Fight. やめようやめようやめよう、ダメダメ、これはダメだ、当たるわけがない。考えよう。お疲れ様です。もうマジか、死にたくなる。構えでしたね、スカリ。今のはちょっと悲しいな。こっちは使って2発目があったね。Round one. Fight.相打ちみたいになった時は結構難しいんですよね。
またやった。これ手癖なんですよね。打たないと思ってても打っちゃう。負の流れ。粘り強さですね。パンピーみたいなレイジャーズ出した。そこで下がるのが偉いよな。いや、個人的には全然シャープナーは今のままでも割と強いと思うんですけど、
ハハハ、偉すぎる。下出し切りをしちゃうのが精神面の弱さですね。Come over here. Round one. Fight.ライディングでなかった。ああ、なるほど。本です。Round one. Fight.しゃがめてない。負けてます。かー、アサルトが出ません。マジで出ない。
登壇。ここからだな、大事なのは。気合い入れます。飲んでないんですよね。ブラックコーヒーは飲みながらやってるんですけどね。なんです。集中していこう。負けられないよ。ここでね、でもね、アサルト行こうとしたらハイキックとかあるんで結構怖いんですもんね。またテイクしてた。落ち着け。この技は本当にいいじゃない。
あーすいません、ジョーさん、またお願いします。なはまあアンナに対しては割と多分機能しますね。
4. Fight. まで行かないキャラ。わからないですね。相手次第ですもんね、結局キャラの相性とか。ドラはマイブームっていうか、もうビーンが同段できないんで仕方なく使ってますね。ドラゴンハンフメットの使いどころがめちゃくちゃうまいんですよね。は使ってないですね。まあ、長い角換の時に使うぐらいなのかなっていうイメージだったんで。ヨシミツはタック2の頃は使ってましたよ。確か風神ぐらいまではやってた気が。LKRK のスライドばっかやってましたもんね。ノートを右アッパーと。
Round one. Fight. Round three, fight.強いより強い。シュチュCome over here.Let me talk. Round one. Fight. ね、でも対戦しないですよね、シーズン2で。どんなもんなのかがいまいちまだ分かってなくて。
ちは。なんかそのヒザさんとの大会の動画のパキスタンでしたっけ、あそこのカズミ使いの人の動画見たら、あれカズミってまだ強いんじゃないかなって感じはしましたけど。壁コンボの距離いつもミスっちゃいます。なんで RK でスクリューせずに、たまに毎量パンとかで距離調整とかしないといけないと思うんですけど、なかなか昔からメインで使ってる人とかだったらいけるのかもしれないですけど。確定なくなってますね、 2RK なんで2択になってます。ありがとうございます。ああ、なるほど。RP、LP、LK もあったか。あ、ごめんなさい。転がれてございます。せめてヒット。ガードで出し切りは絶対ダメ。
最速は多分重ならないんじゃないですかね。重ならないですね、最速は。完全にタイラントだな。とりあえず、いやこれもタイラントさんですよ。カオスヒーリング性があるからな。ちょっとあれですね、集中モードに入っちゃってましたね、完全に。Let's see.
Round three. Fight. ああ、間違った、ごめんなさい。ボルガリアでございます。カフアン製でシャープのはまずいな。自分は半々ぐらいだと思います。多分。もう一回逆だったな。Perfect. Round two. Fight.Round three. Fight.壁運び見せた最後。Round one. Fight. なんとかシフトしちゃう。
Round 4. Fight.最近スパイブは全然やってないですね。ほんと鉄拳しかやってないです。強くなりたいんです。山捨早すぎ打ち。まあまあ山捨早い方ではないと思うんですけどね。S はないですけど、その下ぐらいには個人的にはいる気がしますけど。出してないけどよかった。あー終わった。マジタイラントだな後ろ姿。